大変長らくお待たせいたしました。本日もファイプロ実況の時間がやってまいりました。さあ、平成最後の猪木祭り13回目やってまいりましょう。本日も6試合お届けしてまいります。まずはストーカー市川対木戸治の試合からやってまいりましょう。初めてご視聴いただく方ありがとうございます。この動画はファイヤープロレスリングワールドのスチーム版 PC 版のコンピューター同士の対戦にアーダコーダと実況をつけている動画です。架空ファイプロ団体ワールドマニアックレスラーズのオーナーである私マスクド西岡が実況の方を務めさせていただきます。というわけで、猪木がどれだけ強いのかを確かめる企画シリーズ、今回13回目となりました。全部で26回やるという宣言をしておりますので、これで半分、わーもう半分か、半分まで来てしまいましたねという感じですね。まあ、最後にはいつものように星取り表を見ながら、今後の予想などをしていきたいと思いますが、まずはまあね、6試合試合の方に集中していきたいと思います。これストーカー市川左側点数出てると思いますが、ストーカー市川が現在0点、木戸さんも0点、同士なので、これ両方ともどちらかが勝てば初勝利という対決になりますね。試合の方一応ルールの方を説明しておきますと、見ての通りの絡みデスマッチで、30分1本勝負の3カウントもしくは、ギブアップで勝敗が決まるルールになっております。絡みデスマッチの場合、脱出というルールがファイプロワールドにはあるんですけども、それは採用していませんので、通常の勝敗でルールで決まる勝敗と同じようなルールっていうことですね。ですかね。あと30分1本勝負なんで時間切れ引き分けも可能性としてはあるんですけども、まあここまで12回だから60、70試合ぐらい行ってきて、今のところ時間切れ引き分けは一度もなしと。あと、まあ当然ながら金網デスマッチなので場外戦がありませんので、両者リングアウトもないということですね。で、5点方式、5ポイント方式でやってますので、勝ったら5点、負けたら0点、時間切れ引き分けで2点を分けるということになります。各ブロック8名、9名か、9名と10名で、戦っていますので、全部勝って全勝した場合、まあ8勝0敗で40点ぐらいか。まあでも今のところ負けなしのレスラーが何名かいるので十分その可能性があるというところですね。で、まあ4つちょっと人数の違いはあるんですけども、4つのブロックに分けて各ブロックから、1位もしくは1位2位の、レスラーが決勝に進出と。でその人数によってトーナメントを行うか、決勝リーグを行うか、その辺はまだちょっと未確定なんですけども、そういう争いを行っていると。これは A ブロックですね。でストーカー市川もまあまあストーカー市川はね、なかなか勝てる相手ではないんですけども、クリティカルでね、前回のシリーズ6面タッグの次期挑戦者決定戦というシリーズを行った時は3試合連続ぐらいこのストーカー市川が絡んだチームでクリティカルが発生したんですよね。今回はクリティカルが意外と出ていないんですよね。1人になるとやっぱり弱いというか、まあその空気を読むというかなのかなと思ったりもします。このクリティカルに関してはね、本当にわからないです。出るときはなんかまとまって出るような気もしますし、ちなみにファイプロのワールド、ファイプロワールドで設定できる、クリティカルが出る確率っていうのが試合前に、決めれるんですけども、それを普通にしてますので、それはまあまあ、出ないわけではないんですけどね。
さあちょっとまだ試合時間9分ですが、早くもストーカー市川の腕が耐久度がもう完全にゼロにされたみたいなんでゴロゴロしてましたね。はために見てましたけど、各部位の耐久度がゼロ、あれ耐久度がゼロになるっていうことなんでしょうね。まあ何らかのどっかのラインを超えると、その部位を抑える、抑えるわけじゃないか、ゴロゴロって転がるんですよね、痛がるように。これをするということはどっかのラインを超えたということになります。今回はストーカー市川見せ場なしで終わってしまうのか。これ何戦目やったっけな、ストーカー市川。これが5戦目。まあまあそうですね、折り返し、シリーズとしての折り返しっていうことは各レスラーの試合数も、5試合4試合その辺っていう風になってくるのはまあ当然ですよね。ストーカー市川このまま全敗ということもありうるわけですけども、ストーカー市川の役どころとしたらそういうところですもんね。もう間違いなくストーカー市川が、強くてクレームが来る、クレームじゃないけどもね、コメントが来ることもないですからね。まああのこれは何度も言ってますけども、この格ファイプロ団体 WMW の方針としてエディットポイントを全員180にするというルールにしてますので、ストーカー1カーもエディットポイントは180です。そうなると今度弱くするのが難しいというこうなんていうんですかね、バランスの取り方があるというか、ファイプラーとしてのこう難しさが出てくるというのがあるんですね。どうやったら弱くできるか、まあそれはパラメーター低くしたりとかね、できるんですけども、でもどっかに無駄に使わないといけないとかっていうのはありますからね。ただストーカー1カーの場合はこう普段はほぼ負けるんだけども、たまーにたまーになぜか勝つ時があるっていうのを表現しないといけないっていうのがありますよね、ストーカー1カーらしさということで。そのたまーにっていうのをなかなか表現するのが難しいんですけど、それをうまくできてる方じゃないかなと思いますね。まあ自画自賛ですけどね。まあだからこそストーカー市川が勝った時にはみんな驚くと、うおーすげーってなるっていうのはまああると思うんですけど、さすがに今回のシリーズはそうはいかないか。木戸さんが腕をもう完全に伸ばしてからが長いですよね。さあ打撃合戦はドロップキックで制しますが、木戸さんもこれ早く仕留めないと、これもようわからんな。まあ木戸さんもまあ初勝利ということで、木戸さんもエントリーしてくださったのが間違えていなければインフル太郎さんですね、ありがとうございます、おめでとうございますということで、試合時間15分29秒、アキレス腱固めで木戸さんがストーカー市川からギブアップを奪った試合でした。今のもなぜ脇固めの時はギブアップ奪えないのに、アキレス腱固めになったら急にギブアップが奪えるかがファイプロの謎というかわからないところですね。試合評価は 69%、 まあこれは完全に木戸さんの一方的な勝利ということでしょう。はい、では次の試合 B ブロックの方、ハルク・ホーガン対永田裕二の試合ですね。では試合開始です。今見ていただいたところで点数表がちょっと出てましたけども、まあいろいろありまして、途中シリーズ始まってから途中でやり直したという経緯もあるので、先ほどの得点は無視していただいて、今左上の方に出てると思われる、出ているですね、ハルク・ホーガンが5点、現在ね、永田が0点ということで、なかなかいい試合をしているにもかかわらず勝利に結びつかない永田というところですかね。永田はこれが、4試合目か、まあ、3連敗ということで、ホーガンも、マサ斎藤になんとか1勝はしてるんですけども、1勝3敗
という状況なので、かなり厳しいですね。さあ、まあこの試合は、まあ永田が、ホーガンの腕を狙ってくる、ホーガンはアックスボンバーを狙ってくるというところに確実になるんですけど、まあホーガンはね、アックスボンバーでね試合を決められないというのが、スタン・ハンセンは、ウエスタン・ラリアット同じようなロジックを組んで、パラメータも同じぐらいのパラメータを組んで、スタン・ハンセンのラリアットからのカバーっていうロジックを組んだんですけども、これで3カウントを取れることが結構あるんですけど、アックスボンバーはそれができないんですよね。困ったもんです。さあ、ホーガンとしては永田に勝って、攻めてもうちょっと点数を伸ばしたい。永田はでも勝ちたいでしょうね。どこかで1勝ぐらいは、まあ、こうなるともう全敗の心配も出てきますからね。同じ B ブロックには、ビッグショーがいます。そして飯塚隆がここまで3連勝、絶好調、まあ、もちろんアントニーの木は5戦全勝超絶好調。ただ飯塚、猪木が飯塚とビッグショーにまだ1回も当たってないですね、この3人がね。これが怖いですね。サホーガンが永田を攻めますが、いやー、永田さんもね、この間、これまあ収録してるのが4月の16日なんですけど、天山さんが、肘でしたっけ、で、なんか手術するから言うて、入院から退院してきたっていう、おー、アックスボンバーがいきなり出た、ニュースがありましたね。で、まあまあ、それはもうかなりガタが来てもおかしくないなと。まあ、そういう意味では永田さんはまだ元気かなと。ただまあ飯塚さんも引退したりねしたっていうのもあるんで、永田さんたちいつまでやれるんかなと思ったら、まあもうね厳しいと思いつつ、会社から肩トントンって手叩かれへん限り居続けることはできるでしょうし、本人たちがもうダメだって言わない限りはねできるんでしょうけど、さすがに新日以外でどっかでやるっていうのはもう考えてないんでしょうね。どうせやるならもう最後新日で引退をしてっていう道筋になってるんでしょうけどね。さあ、その新日で、培ったストロングスタイル、学んだストロングスタイルを生かして戦うホーガンと、そのストロングスタイルを叩きつける永田さん。これね、砲丸の腕が伸ばされるとアックスボンバーの威力がさらに落ちるという厳しさがありますよね。しかし砲丸としてはアックスボンバーでやっぱり勝ちたい、それ以外で勝つというのは考えれないでしょうね。さあ、バックドロップが決まります。試合時間は9分経過、まだ余裕があるか。おー、ニールキックいいですね。ニールキックな、ニールキックかっこいいですよね。ニールキックでもうちょっと試合が、おー、金かな、ニールキックでもうちょっとこう試合が決まるような。さあ、ホーガンも、あ、これはアックスボンバー出るか。さあ、10分が、アックスボンバーをフロントハイキックで止められる屈辱。まあ、永田さんとしてはこういう展開はありでしょうね。あー、円錐に当たってしまう。さあ、ホーガンの方がちょっとこう後手に回るというか、技を返されていっているような展開になってきますよね。仕掛けてはいるんですけども、それが全部悪い方へ行ってるような感じ。さあ、超人ハルク・ホーガンとしてはもうちょっと頑張ってもらわないと、またね、ホーガンも強くしないと、特訓しましょうよっていう声も聞こえてきそうな
気がするんで。まあ別に特訓をするのが嫌なわけじゃないんですけども、この間ね、なんかね、ふと思ったのが、別に、作るわけじゃないんですけども、今、一応いつ作ってもいいようにって言って、Steam、これは PC 版でやってますから、Steam っていうサイトでの、ワークショップっていうところから、レスラーの外見をダウンロードしてくる、まあ外見というか中身もちゃんとやってるんですけどね、作ってくださってる方がいて、その外見を、参考にするために、参考じゃないな、もうほとんど元ですね、ダウンロードレスラーをしてくるんですけども、でそれでスティーブ・オースティン、ストーンコールド・スティーブ・オースティンですかね、を一応ダウンロードしてたんですよ。で作ってみるとしたらどんな感じになるだろうなってこの間ちょっと考えてたんですけども、ふとこの WWE とかのレスラーの場合、別に負けてもあんまりこの人らはいいんだろうなってふと思ってしまったんですよ。いやもちろん強くあるべきなんですけども、だからなんとなくは僕知ってるんですけども、そのスティーブ・オースティンとか、あとロック様ですかね、あの辺はなんとなくは知ってるんですけど詳しくは知らないので、どれぐらいすごいレスラーなのかというのよく存じ上げないから気楽に作れるなと思ったりもしたんですよね。ただホーガンとかはやっぱり強くないとあかんやろうと思ってみたり、いやホーガンは別にいいのかなと思ってみたり、だからここで言う今回の出場者で言ったらやっぱりジャンボ鶴田なんかは強くないといけないっていう部類に入るんですけど、ホーガンは別にそうでもないんかなと思ったりもするんですよね。だからロックとかストーンコールドとかはもっとそうなのかなと、別に負けても構わないというような、そういう、おーおーサソリ固めでおーホーガンが勝ちましたね。まあまあまあアックスボンバーを何発か出していて、永田とこう競り合っていたというところですかね。まあでも試合評価 98% なのでそんなに悪い試合ではないですね。試合時間16分16秒、サソリ固めでハルク・ホーガンが永田裕二から、ギブアップを奪った試合でした。永田もバックドロップとかも出してたんですけどもというところですかね。腕をちょっともう一つ攻めきれなかったというところでしょうかね。はい、では淡々と次の試合に行きましょう。ではニック・ボクウィンクル対ザック・セイバー・ジュニアということで、ニック対ザックややこしい対決、では本日の3試合目試合開始です。現在ニック・ボクウィンクルが5点、ザック・セイバー・ジュニアが15点。これザックはここまで、負けなし3連勝中ですから、その勢いを保つことができるのか、ダーティーチャンプニック・ボクウィンクルがそれを破ることができるのか、まあ、いずれにしろ、テクニシャン同士、関節技締め技同士の対決ということになりますよね。ただまあニック・ボクウィンクルの方が多少ラフな展開に持っていくことができるかということにはなります。ただ流血をさせるお互いね、そういう技がないので、まあ、ダーティーなんですけどもクリーンな上でのって言ったらいいのかなっていう展開に、なあこういう技もありますね。エルボースマッシュからね。さあお互い関節技を得意としていますが、ニック・ボクウィンクルは4の字固めにうまく持っていって足関節を取っていけるかどうかですよね。でザックは腕も足も両方いくんかな、でもやっぱり足か最終的にはその辺のバランスで言うとニック・ボックインクルの方が、でもニックはこうヘッドロックとかに行きますからね。まあちょっと黙りますね、ごめんなさい。
はい、はい、大丈夫です。ちょっとね、まだちょっと体調が悪いんですいません、ね、ニックとしてはやっぱり必殺技4の字固めになんとかつなぎたいところ、ザックとしてはオリエンテーリングウィズナパームデスでしたっけ、いつも忘れるんでちょっとメモをしといたんですけども、あれが出るかどうか。ただそのザック・セイバージュニアのそのオリエンテーリングナパームじゃあオリエンテーリングウィズナパームデスは、バックを取らないと出せない。逆にニック・ボクウィンクルは相手をうつ伏せにすればもうその時点で出せるという点では、出しやすいのはニック・ボクウィンクルの方という展開になりますよね。さあ6分経過、まだお互いこの腕を取っていくのが、ザックはこうどこか失礼、ポイントを絞るわけじゃないんですけども、はいはい、うん、この辺はまだお互いまだ体力に余裕があるから返し技を出していって、さあスリーパー、この辺はだから基礎的なダメージで言うとオールドタイプのレスラーであるニックの方がやはりちょっと不利な部分ではあるんですね。さあザックとしたら全体的に腕も取ったり足も取ったり腰も狙えると。まあだからあの最初の試合がそうですよね、ストーカー市川と木戸治虫の時に絶対にもう腕を取った方が有利なんですけども、足を取ってギブアップが奪えてしまう、この辺ファイプロの僕もわからないところですからね。一概によく馬場さんが言っておられた腕なら腕、足なら足っていう理論は絶対ではないということですよね。さあこの辺はニックの方が、ああいいですね、この辺はラフ殺法で徐々に削っていくという感じ、これがザックに通用するかどうかですね。ザックのこれで気力もしくはスタミナが奪われることができていればニックとしては作戦成功なんですけども、そこまで効いていないのか。いやーこうやって足をだんだん足にちょっと絞り出す感じなんですよね。さあ手数ではちょっとザックの方が上回ってきたか。10分経過、ニック・ボクウィンクルとしたら足の方にもう少しダメージを与えたいところですが、いやうわー、いきなり唐突に出た道のくドライバーから、うわー、反り逆エビ固め、逆エビ反り固め、いや違うね、なんか違う。さあ肉も負けておらず、パイルドライバーからカバーに行きますね。さあカウントは 2.9、 ああでも 2.9 までということはザックの体力も消耗しつつあると。いやここでザックはしっかり続けていく、カバーじゃなく。さあ腕を取っていきますが、ニックはここで返していく、エルボーで返して、さあここですね、あーカバーに行く、いいですね。まだそれほど体力に余裕があると見たからなんでしょうね。さあポー&アロー、さあありとあらゆる技で攻めていきますが、ニックはああいいですね、パイルドライバーからのカバー、カバーで気力を奪うことができればこれを繰り返していけばというところでしょう。ああいいですね、これを今あの反り投げに行こうとしたのを DDT で返したの大きいでしょうね。さあ4の字固め、さあどうだ、これは先手を打ったのはニック・ボックインクルの方だというとこでしょう。ここまで負けなしできた、あーザックに先輩としての意地を見せることができるのか。さあこれはブレイクになるでしょう。さあニック・ボックインクルも
手を出していきたいところ。今の返し技も大きかったかもしれない。リング中央に連れてきたけども、さあここでニックが、お、打撃合戦、エルボースマッシュとパンチ。さあこれを買った方が、あー、これはニックとしては痛い。さあ絞り上げられるニック、まだギブアップはしないとは思いますが、さあ15分経過、30分一本勝負なので折り返し地点。ここでザックが一気にギアを上げてニックボックインクルに襲いかかるというところか。いや、コーナーに投げて、あー、これを返される。この道のくドライバーが先ほどから一気にこうニックの動きを止めているような感じがしますよね。さあ逆片タイム固め、この辺はオールドレスラーの定番メニュー。さあパイルドライバーを、いいですね、効果的に道のくドライバー対パイルドライバーみたいな感じになってきましたね。さあカウント 2.9、 ザックまだ返していますが、当然足へのダメージがどうなるかというところですよね。ニックとしてはもうちょっと4の字固めを出したいところ、そこがうまくペースを握れない。お、これはそうか、今バックを取ったんで、オリエンテーリング with ナパームですでしたっけ。オリエンテーリング with、 はいですね、大丈夫ですね、が出るかと思ったんですけども、これを出し惜しみしてるのか出せないのか。さあバックを取ってコバラツイスト、絡みついていきますが、これはブレイク。さあ試合時間17分、これを返していく、いいですね。この返していくのはニックかなり研究してるんじゃないでしょうか。さあそして4の字固めで、これでギブアップを吐かせるか。ザックここまで全て白星きたのが初黒星となるか。あー、まんじ固め、こういうのがあった。さあブレイクとなりましたが、これでザックの方がペースを握ったか。さあ中央に寄せられると、バッ、おー、これを返していく。ニックここで一呼吸を置かないといけないという状況。これがどう影響、丸め込んだぞ、ブレイクとなります。ちょっとね、先ほどからお互いブレイクの場所、ポジショニングがちょっと悪い。お互い中央になかなか移動しない。これが何を意味するのか。あー、マンジどうだ、ニックまだ耐える。さあ試合時間間もなく20分、つまり残り試合時間が10分となります。ここまで70試合ほどやってきて、このシリーズ初の時間切れ引き分けとなるか。さあ20分経過、さあロープに投げて、お、これはスリーパーに行くぞ。これでギブアップもあるのか。おー素晴らしい、ザック初黒星。いやー、ニックがここまで負けなしできたザックをなんとロープに投げてのスリーパーで決めるという、いやー、かっちょいいなー。あえて四の字固めではなく、お前みたいなひよっこはみたいな感じなんですかね。試合時間20分17秒、スリーパーホールドでニック・ボック・インクルがザック・セイバー・ジュニアからギブアップを奪った試合でした。試合評価も 96%。 素晴らしい。いやー、いいですね。では、次の試合に行きましょう。で、これがデーブロックですね。バッドニュース・アレン対グレートムタですね。大丈夫かな。はい、では本日の4試合目いきましょう。バッドニュースアレンが現在10点のはずですね。ちょっと見ながら、アレンが10点でムタが15点で、ムタがここまで負けなしなんですよね。いやー、ムタがね、ここまで活躍するとは、以前ペイントレスラーナンバーワンというこう企画をやったんですけども、その時ムタそんなに活躍したっけな。まあまあ弱くはなかったけど、そんなめちゃめちゃ強いっていうわけでもなかったような気がするんですけどね。
まあ今回は3連勝ということで、まあもちろんまだ残り、5試合、ムタのこのブロック、デイブロックなので、6試合ぐらいあるのか。なので、まだ半分もいってないんですけども、まあ負けなしっていうのはやっぱりすごいですよね。さあ、バッドニュースアレも勝ったり負けたりを繰り返して、ファイプロでロジックを組んでる人間とすると、いいですよね。これぐらいの、っていうのが僕は、なんていうんですかね、バッドニュースアレンらしさを出せているんじゃないかというふうに思っております。ああ、なんだかんだ言って、ヤングマニアックトーナメントもね、やらないといけないと言いつつ、結局やってない。いや、今日ちょっと頑張ってもう一回収録しようかな。まあ、ネタバラシしてもいいか。この間ね、バズソイヤーを作ったんですよ。バズソイヤー。なんとなくちょっと、たまには最近、若いレスラーを作ってるから、現代風っていうのかな、最近のレスラーを作ってるんで、オールドファンが喜ぶような、喜んでいただけるかなと思うような、バズソイヤーを作ろうと。ただまあ難問でしたけどね。でまあバズソイヤーで、すごく若くで亡くなった方なので、そのバズソイヤーもだから勝ったり負けたりを繰り返すっていうような感じ、圧倒的に強いわけでもなく、すごいストーカー一家みたいに弱いわけでもなくと。だこのバッドニュースアレンとなんかこう似てる感じなんですよね。っていうのを再現したくて、まあある程度作って、まだちょっとテストを重ねている最中なんですけどね。またそのうち、皆さんにもお披露目したいと思いますが、まあなかなかその勝ったり負けたりを繰り返す感じにはなったかなと。まあ難しいですよね。猪木みたいに、猪木、馬場はね、でもね、こんな強くなるとは僕は思ってなかったっすよ、本当に。まあ、ジャイアント属性の中でも強いですけどね。ただじゃあ、アンドレが馬場と同じぐらいチャンピオンでずっといられるかって言ったらそうでもないし。ね、まあ今回、カナミデスマッチのチャンピオンが馬場、ジャイアント馬場ですから、このシリーズ、ずっとやって優勝を決めたら、タイトルマッチとしてカナミデスマッチの、チャンピオンとのタイトルマッチもやりますのでね、ジャイアントババに勝てるかと。でもう一回またね、まあ、それで勝てばいいですけども、ジャイアントババにね、本気でちょっとジャイアント属性対策レスラーを作ろうかなと、もう徹底的に研究してと前から言いながら、結局生まれてないんですけどね。だね、もしかするとグレートムタなんてそういうのができるレスラーなのかもしれないんですよね。前にもちょっと言いましたけども、例えばロジックでこのグレートムタがやっておかしくない技として、今の浴びせ蹴り と、顔面かきむしりの B ですよね。あれを組み合わせると、技を返されにくくてダメージを与えれることができると。あとこの低空ドロップキックね、低空ドロップキックだから、離れ技って言ったらいいんかな、離れ技じゃない、相手レスラーと離れた状態で出せる技を駆使して、流血させて足のダメージを、重ねていって、あとは、4の字固めとかアキレス腱固めとかはグレートムタはありですもんね。グレートムタの色違いバージョンとかで作ろうかな。いやー、それはこれまでやってきたこととちょっと意に反する感じはありますもんね。また違うレスラーをなんかまたちょっとね、作って、ああいいですね、こういう攻撃、これだったら馬場にもアンドリーも効くと思うんですよね。ダメージを与えることができた。で最後はラウンディングボディープレスで、3カウントを奪うと。それだったら勝てるかもしれない。ただこういうバックドロップとかは出せないですよね。ドラゴンスクリューとかは決まるんかな。
はい、まあまあそんなことをねまたちょっとやってみたいと思いますが、試合の方に集中していきましょう。ここまでペース的にはムタの方が完全に掴んでいるんですけども、このねバッドニュースアレンのゲットブラスターですね、延髄切り、これが必殺技として同じ試合で2回目まで、ダメージが 2.5 倍になるというスキルを持たせているので、これが決まった時には条件が合えばですよね、ある程度相手にダメージを与えていて、でブレイクされない場所でゲットブラスターを決めてカバーというロジックはもう組んであるので、それが決まったら、3カウントが奪えるかもしれないと、その辺が、ま、ちょっと条件が合わないといけないっていうのはあるんですけどね。あ、でもさすがに何度も食らった浴びせ蹴りをバッドニュースアレンがカバーしましたね、ブロックしましたね。さあバックを取って、おー、いいですね。わー、バッドニュースアレンがこう柔道家仕込みでもないですかね、もう意外と寝技がうまいっていう。さあこれはバッドニュースアレンが徐々にペースを取り戻してきたというところ。さあパイルドライバーからのカバー、ああ 2.9 いきましたね。さあムタとしたら、ある程度ダメージを与えて、ここまで何人ものレスラーを葬ってきたラウンディングボディープレスに行きたいところ。さあこれが出るぞ、このバックブリーカーが合図、そこからさあどうだ、返せるか、おお2で返した、やるなバッドニュースアレン。ここまであれが出たら決まるというぐらいの威力があるはずなんですけども、やるなバッドニュースアレン、すごいすごい。さあちょっとこれはムタに焦りの色が見えるか。さて、いやー、フェイスロック、フェイスロックじゃない、フェイスフェイスバスター、フェイスバスターじゃないよ。さあ腕しぎで決める。いや逆にこれはバッドニュースアレンが、お、起きて破りでジャンピングパイルドライバーで大ダメージを与えておいて、さあこれ腕を取っていくか、いやゲットブラスターが出るか、ゲットブラスターが出て、これで決まりか、どうだ、おー、いやー、バッドニュースアレン、いい仕事するな。起きて破りからのっていうのがまた素晴らしいですよね。試合時間17分3秒、ゲットブラスターからの体固めでバッドニュースアレンがグレートムタから3カウントを奪った試合でした。1発目2発目まで、ダメージが 2.5 倍になるんですね。でファイプロって相手にダメージを与えても、その相手のレスラーが多分技を食らった瞬間から回復していくんですよね。その回復しきる前にすぐに決めることができれば、3カウントも奪えるという見本のような技でしたね。いやー素晴らしい、自画自賛。はい、試合評価 94% と。さあここまでいい試合が続いてきたところで、アントニオ猪木のこれ A ブロックですね、 A ブロックの試合をいきましょう。こうじゃない、これか、はい、アントニオ猪木対高山義弘の試合、本日の5試合目ですね。猪木5点、高山5点。猪木が1勝2敗。あ、高山も1勝2敗。1勝2敗同士ということで。他のブロックの猪木は、かなりというか全部、勝ちが、先行してるんですけども、このブロック A ブロックの猪木だけストーカー1かに勝って、あとゼブラと、そしてドナルド、マクドナルドに負けるという、負けが先行しているという状態なので、まあ猪木としてはここで、
もう残り絶対落とすことができないですよね。で高山もそれが同じで、木戸治に勝って内藤哲也と、大谷久勝に負けるということなので、高山はあとゼブラ残ってるんで、勝つためには落とせない、ゼブラのことを読むとね、という試合なんですね。まあでもまあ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 まともにいったら猪木の方が、ということになりますが、もちろん皆さんがもうあとは信じるか信じないかなんですけども、A ブロック B ブロック C ブロック D ブロックにいる4人全ての猪木は同じ猪木ですので、同じロジックパラメーターなんですけども、相手レスラーによってこう変わってくるかというのはありますよね。ただまあファイプロの場合、同じ相手でも結果は変わることは、結構ありますからね。ただその水と油といいますか、こう組み合わせによっては相性が合わないと、同じエディットポイント180でも何回やってもこっちのレスラーが勝つなっていう時はあるのはあるんですよね。まあ当然その全ての攻撃に、均等に防御力が、平均的に防御力に振ってるレスラーもいるんですけど、そうするとほとんどのレスラーに負けるということがあるんで、このタイプの技にはこういう条件には強いけどこういう条件には弱いっていうデメリットをちゃんと作らないとメリットが作れない、平均的なレスラーにする方が弱くなるっていう考え方があるので、そういう意味では、その弱点をピタッとついてくるレスラーには相性弱くて勝てない、何回やっても勝てないっていうことがあるんですけどね。そうじゃなかったら意外と何回かやっても毎回毎回変わるようなことがあるので、そういう意味ではこのブロックは猪木以外が強い、特に後藤達俊ですよね。今回は、残念ながら今日は後藤の試合はございませんが、当分ないかな。あ、うん、そのうち猪木と後藤の試合ももちろんやりますからね。さあここまで試合時間7分、さあこれどうだ、高山の腕がちょっと伸びてきたような、で高山はちょっとスタミナに難があるという設定にしているはずなので、この猪木の、じっくりとした試合展開に、巻き込むことができると猪木の方が当然有利、まあ、このスリーパーとかもそうですよね。さあこのスリーパーでギブアップを奪った先ほどのニックはやっぱちょっとかっこよかったですね。なんかあれですね、スリーパーでもちゃんと決まるんだっていうのが、見て取れたんでよかったですね。さあダブルアームスプレス投げてからバックを取りますが、これは高山に取り返される、これは痛い。ここで猪木がペースを握れない、完全に猪木がペースを握っているというわけでもない。おお、ダブルアームスプレスやり返されるからのサッカーボールキック、踏みつける感じの高山のこの出たお腹、まあ、これは全日本プロレスに帝王として参加していた時、スワマとやってた時の、スワマとすごい試合をやった時の高山をの見た目ですね、を再現してみました。さあブレンバスター、垂直落下、これはまずいぞ。さあ間もなく11分というところで、さあ猪木が風車の理論が回り始めたということなのか、相手の技をしっかりと受け切って、それを流してその上で勝つと
ということができるはずなんですけども、それがうまく風車が回りきるか。あ、いいですね、フロントネックチャンスリーから腕しぎ。こうやってじわじわと高山の腕を伸ばしていけば、エベレストジャーマン、高山の必殺技エベレストジャーマンも多分威力が下がって耐えれるはず。これこそが風車の理論。しかしその前に垂直落下式のからの腕しぎ、逆にやられる。これは猪木のジャーマンも元祖ジャーマンも防がれる可能性がある。殺される。さあロープに走って、高山がフロント、おお、キッチンシンク。まだ大丈夫でしょうが、 2.9 まで来ましたね。さあこうなると猪木、それほど風車の理論云々を言ってられなくなるか。そして心配なのは高山の腕があまりまだ伸びていないというところ。そのままでは猪木まずいぞ。さあダブルアームリストホールドですが、これは3カウントはさすがに奪えません。いや、逆指固め。パワーでいくとやっぱり高山の方が上になるでしょうね。おお、浴びせ切り。こういうその分テクニックで猪木が上回ることができるか。さあ立たせてバックを取る。ガー、これを取り返される。さあもう猪木ここで負けるとかなりこの A ブロックだけは苦しいと。さすがの全ブロック1位という野望、完全勝利はほぼただれるでしょうね。まあ今でももうかなり厳しいですが、せめてもうゼブラに負けたのはしょうがない、2敗を喫したのはしょうがないんで、あと残り全勝でなんとか、あと他のレスラーに託すしかない。高山もでも負けたくない。あー、腕がちょっと伸びてきた。さすがの高山も腕が伸びてきたようです。さあテキサススープレックスで、お、投げておいてギロチンドロップ、コーナー最上段から。さあポジショニングがちょっと悪いが、打撃合戦、お互いナックルパートの打ち合い。さあどっちが勝つのか。そういえば高山の魂の殴り合いが出てませんね、ここまでね。猪木相手にはさすがに出せないのか。あー、これは痛い。ダイナマイト2からの腕しぎ、これはギブアップがまだ大丈夫。さあブレイク、なんとかブレイクに持っていった。さあ猪木がもうそろそろ技を受け切ったということでいいんじゃないでしょうか。さあ腕を取っていきますが、まだギブアップは奪えない。18分経過。いやー、いいですね、ここで焦らず中央に持っていってからの、さあ腕に、これでもう完全に伸ばしてしまうか、まだか、まだちょっと早いか。高山もまだエベレストジャーマンを温存しているというところでしょう。あ、これはまずいぞ。おお、大丈夫か。さあブレイクできない。猪木の腕もそのうち伸びてしまう。あー、ストレート逆に食らってしまう。これは猪木の、そうか、高山は猪木リスペクトじゃない、これは起きて破りじゃないけども起きて破りの技。さあ猪木は冷静にリング中央に寄せていって腕を取っていく。よしよしよし、いいぞ。さあ高山の腕がまだでも、ね、余力がある。さあここでジャーマンが入る。よし、どうだ。よし、だー、よし、高山には悪いが2敗は守ったぜ。よーし、よかったよかった。無邪気に喜んでおりますが、高山をエントリーしてくださった誰やったっけ、あ、シャビーさん、すいません。試合時間19分58秒、元祖ジャーマンスープレックスホールドでアントニーの木が高山義弘から3カウントを奪った試合でした。試合評価は 100% ということ。いやー、素晴らしい。
気持ちいいですね、100% はね。はい、というわけで、では本日の最後の試合いきましょうか。B ブロックは、マサ斎藤対飯塚隆の試合です。では行きましょう。6試合目。マサ斎藤が5点、飯塚隆が15点ということで、飯塚隆が絶好調。これも3戦全勝。試合数が少ないので、点数は15点ですが、ここまで負けなし。マサ斎藤も、でも1勝2敗なので、これで勝てば、成績を五分に戻すことができるということですよね。ゾンビマサ、このタフネスマサさんがどこまで粘れるか。で、問題はやっぱり流血でしょうね。飯塚隆の噛みつき攻撃で流血がいつ出るか、もしくはならないか、この辺でしょうね。ちょっと黙りますね。もう最後になって余談を出すのもどうかなと思ったりするんですけど、全然の余談ですが、この間ネットニュースを見てたら、桜井マッハ隼人さんが市議かなんかに立候補されたそうですね。最初なんかの冗談かなと思ってたら本当みたいで、へえと思って。そういう、なんか実は実業家的な、こういろんなお店をやってるみたいなところの側面があったんですね。それは僕全然知らなくて。で、当然ながらというか、木村健吾さんも、立候補されてるっていうニュースがあって、変な話、いつものことやなと思って、そこはあんまり食いつかなかったんですけど、実は木村健吾さんの息子さんも立候補されたんですね。へーと、それは思いました。ちょっと食いつきました。何をされてる方なんか全然知らなかったんですけど、秘書かなんかされてたんですかね。だからどうだって言われても何もないですけど、なんかプロレスラーの方って、そういう立候補される方とかやっぱり多いですよね。だいぶ前にも言いましたけど、天竜さんももしかしたら可能性あるしと思った。で、ふと思ったのは飯塚さんももしかしたらなと思ったりもしたということなんですけど、さすがにね、さすがにそれはあんだけ悪いことしてて悪いままで終わったから、さすがにそれはないかなと。ただいきなりもう全く風貌も違って、眉毛も伸ばして髪の毛も伸ばして、しれっと出てきたらプロレスファンは大笑いするんでしょうね。飯塚さんやったらやりかねんなと思うんかなという余談でしたと。さあ、もう試合の方に集中していきましょう。さあ、飯塚さんがペース握っているような感じなんですけど、どうでしょうね。マサさんも攻められながらもきちんと技を返している。だからダメージは5分。おお、サソリ方もいいですね。飯塚さんとしては、今日やったバッドニュースアレンのゲットブラスターと同じように、アイアンフィンガーフロームヘッド、これが必殺技で、このダメージが2回目まで 2.5 倍になるというスキルを持たせているので、そこでうまくポジショニングがバチッとはまってカバーに行ければ、それでスリーカウントを奪える可能性があるんですよね。円錐切りとアイアンフィンガーフロムヘルト、どっちがダメージを与えてるかって言ったら、円錐切りの方がダメージ与えてそうやな。アイアンフィンガーフロムヘルはどちらかって言ったら、体力よりも気力の方にダメージが振られてそうですもんね。さあ、でもマサさんがえらい頑張ってるような、バックドロップまで出して、監獄固めがね、きっちり連続で決まっていくと
さすがの飯塚さんもギブアップしそうな気がしますが、そして、間もなく試合時間10分ですが、ここまで流血していないと。おお、バックドロップいいですね。このひねりの効いたバックドロップはダメージがかなりあるはず。これは普通のひねり式のバックドロップですね。さあ、あ、カバーに行きましたね。さあ10分経過。おお 2.9。 ただね、ちょっとマサさんがスタミナ切れ、ペディグリーで、おお、これこの飯塚さんのこのパフォーマンスで、多少でも気力は回復されますからね。飯塚さんはパフォーマンスする回数はちょっと多めにしてたような気もします。マサさんもでも多いですよね。いやー、これが出た。さあこれでこの引きずるちょっと間の間に回復されると、スリーカウントはないと思う。よかった、なくて。ほんとちょっとした時間なんですけども、あの引きずってる間にマサさんが回復して、いくら必殺技で 2.5 倍になったとしても、回復してる間に3カウントを返せる体力がたまるみたいなもんでしょうね。さあ、連続ラリエットいけず。さあこれはアドバンテージがなくなったか、マサさん。こうやって、パフォーマンスをして呼吸を整えて、先ほどのダメージをチャラにできるか、もう一発アイアンフィンガーフロムヘルを食らうとかなり苦しくなるか。さあ続きで持っていって、おお、韓国固め、どうだ。これはかなりダメージはあるはず。飯塚さんも耐えます。お、飛ぶか。おお、これはうまい。マサさん寸前のところでかわしてギブアップに迫ります。ギブアップを迫りますが、あー、ペディグルで持っていかれる。ひっくり返される。これでさあバックは取れない。マサさんが、あー、これはフロントヘッドロック。マサさん中央に持っていかないタイプですね。さあ気合を入れてバックドロップを決める。これはいいぞ。ただし、うわー、追撃に行けない。マサさんの方がフラフラしてる。まずい。ガー、倒される。さあマサさんが飯塚さんを倒して2勝目を挙げるか。飯塚さんはここで無敗を守り通すことができるか。これはどうだ。同締めスリーパー。これは飯塚隆の一つのフィニッシュへの道筋ですね。いくつかある中の一つ。ああ、看護がダメだ。場所が悪い。ブレイクされる、もったいない。さあマンハッタンドロップから、これはでも場所悪いぞ。バックドロップで返される。うー、一進一退。さあ試合時間16分となると、なあ、ここで噛みつきに行かれて流血させられた。さあゾンビマサ、こっからどうする。流血をものともせず攻撃を続けることができるのか。さあ看護固め、これはブレイクあるか。あー、ブレイクもったいない。ペディグリーでやられる。顔面狙われる。さあそこからカバー、これもブレイク。さあ足へのダメージはかなりもう蓄積されているんではなかろうか。これもでもブレイクになるだろう。うわー、ブレイクになる。さあ血攻めのマサ、ゾンビマサ、飯塚隆を乗り越えていけるのか。これもブレイクになる。お互いこのブレイク合戦はまずいぞ。かなり体力を消耗してるはず。もう先にロープブレイクないところで何かを決めれた方が勝つぞ。これはどうだ。あー、カウント2で返される。そしてロープに投げられて、あー、これはブレイクになる。さあマササイト、スタミナが切れてしまった。今のコブラクローでスタミナを消耗されてしまって、あれあれあれ、これはまずい。あー、ブレイクになる。もうずっとお互いブレイクばかり。さあマササイト、もうなすすべなしか。マンハッタンドロップ、バックは取れない。おー、ベアハック。ギブアップは
奪えない。いやー、マサさん、もう視力を振り絞って出したベアハックでしたが、さあ再びブレイク。もうマラソンマッチ間もなく20分。マサさんもあーロープに走らされるという、まさしくこれはどうだ。うわー、ブレイクになりましたね。20分経過。これはスリーパー、しかしブレイク、もうブレイクばかり。マサさんなすすべなしなのか。もうさあ飯塚隆、しかし飯塚も仕留めることができないというところですね。さあうまくバックに回りましたが、さあここでもこれではどう。マサまだ返す、ゾンビマサは死なず、何度でも呼び返る。さあ2人とも起き上がれないぞ、起き上がれないぞ、起き上がれないぞ。両者ノックダウンという展開はありません。これは久々に見る、過去に WMW のリングでは何度か、見られた光景ですけどね。両者ダウンしたまま回復が追いつかなくて、なかなか起き上がれないという状況。さあマサさんが、あー、ペディグリー決まる。これはブレイクになるか。ブレイク、まだブレイクです。お互いの死闘はまだ続く。これはもう30分時間切れ、引き分けもあるのか。さあこれもブレイクになる。いやー、ただこれもブレイクになる。さあ飯塚隆、ブリザードという技もそういえば、あーとあれば。さあお互い起き上がることができません。ロープにコーナーに持たれて立ち上がることもできません。無情にもう時間だけが過ぎていく。本日のメイン、なんという試合になってきたんでしょう。さあレフェリー、本当であればこういうのをチェックしないといけないんですけど、ファイプロにはそういうシステム。パンチ一発で倒れる。さあマサさん、ここでどうだ。これが決まるか。ついに決まった。皆さん拍手を送りましょう。これは素晴らしい。ゾンビマサなるたる試合。いやー疲れた。試合時間23分41秒、逆エビ固めでマサ斉藤が飯塚隆からギブアップを奪った試合でした。いやー、まあまあね、あのグダグダといえばグダグダなんですけども、まあ金網デスマッチっぽい試合、しかもこれロープチェックオフにしていたら、できてたら、こういう展開にならなかったかもしれませんけども、もう視力を尽くした試合と。70試合、もうこれでだから、13×6 なんで、78試合目にして、死闘が演じるというか、皆さんに見ていただくことができましたと。はい、ということで、まあまあ、1時間超えちゃった。いつもの通り、興奮冷めやらぬですが、いつもの通り、星取り表の方に移りたいと思います。はい、というわけで、毎度おなじみ、お手製の星取り表の方を見ていただいております。今日の試合は青く塗ったとこですね。6試合。A ブロックの方は猪木と高山がやって、猪木が、勝利して5部に戻すと。高山はこれで3敗目。ちょっと苦しくなってきたということですね。で、木戸治が初勝利、ストーカー市川は安定の5連敗ということですね。B ブロックの方については、マサ斎藤、飯塚隆が、死闘を制して、マサさんの勝ちと。で、ホーガンと永田、ホーガンが2勝目を挙げて、永田さんいい試合してるのに勝てないという、まあまあでもね、いいって感じですね。で、C ブロックの方はニック・ボクインクルとザック・セイバージュニア。点数だけで言うと完全にザック・セイバージュニアの方が、勝つと思った方多いかもしれませんが、ニックが、なんと古典的な技スリーパーホールドで競り勝つという素晴らしい試合でしたね。で、D ブロックの方はグレートムタの得意技、必殺技であるラウンディングボディープレス、必殺技だったっけな、得意技であるラウンディングボディープレスを受けた上で、バッドニュースアレンがゲットブラスターで勝つということで、これも素晴らしい試合でした。で、ね、
以前からまあちょっと申し上げてることがあったんですけども、あんまりね、僕自分のこのやってる動画、俺すごいでしょとか、これはすごい試合でしたよねとかっていうことをあんまり言ってこなかったんですけども、今日の試合を見て、ちょっとなんかこう自信が持てたというか、ああ、なかなかいい試合を提供できてるんじゃないかというふうに、思えております。まあもちろんね、判断するのは皆さんなので自己満足でしかないのかもしれないですけどね。なので今後もこの動画としては、このチャンネルとしては、こういう中身のある試合、皆さんに見て楽しんでいただける、手に汗握る試合を、見ていただけるように、またファイプラーとして、やっていきたいと思いますので、よかったらまたお願いしますということでね、チャンネル登録をしていただけると励みになりますということです。はい、最後まで、長くなりましたが、お付き合いいただきありがとうございます。というわけで、次回もぜひまた皆さんとお会いできたらなと思います。では、また。